どうもこんにちは、こんばんは、白尾樹です。10月20日の2時6分です。で今日は10月20日は皆さん何の日かご存知ですかね。まあ多分今この動画を見てね、まあ、いる場所を見ていただければ多分分かると思うんですけど、20日はですね、映画の日ということで、ちょっとね、久しぶりに映画館に来ました。最近ね、ずっとちょっと休みがなかったりとか忙しくて、やっぱり音でかいよね、多分聞こえるのかな、これ全然映画見れてなかったんで、家とかでも見てなかったんで、今日はね平日ということもあって、もうガラ空きです。誰もいないです。はい、なので今日は映画館に来ております。で今ね、今日何を見ようかなっていうのすごい迷ってて、一応2つ考えてるんです。1作品目が後ろにちょっとここら辺に見えてるんですけど、9月17日にちょっとね、シーンとしたら喋りづらいですね。9月17日に公開したこちらのアニメの声の形という映画が一つと、二つ目が佐藤健さんとか二階堂ふみさん、有村架純さん、菅田将暉さん、山田孝之さん、岡田将生さんとかが出てる何者という、まあ、映画があるんですけど、結構ね、自分の好きな俳優さんとか女優さんが出てる作品なので、すごい見たいんですよね。公開したばっかで、まだ多分1ヶ月後とかもシーンとするやると思うんで、どうしようかなって迷ってるんですよ。その何者か、こういうのがどっちを見ようかなと迷ってるんで、時間的にはそのなんかこういうの形とかの方が時間的に今2時ぐらいなんで、2時50分ぐらいに始まるっていうことで近いんですけど、何者だと3時半ぐらいまで待たなくちゃいけないんで、誰もいない空間にね、一人で待つっていうのはちょっとね、恥ずかしい恥ずかしい。どうしよう、時間的にこういうの形の方がね、すぐ始まるからいいんだけど、何者もね、やっぱね、本当に大好きな俳優さんとかなんですよ、出てる人たちが、もう女優さんとかなんで、特にもう佐藤健さんと菅田将暉さんは仮面ライダーとか出てて、自分その頃すごい仮面ライダー、自分今昔最近か2、3年前まで仮面ライダーすごく好きだったので、その時に仮面ライダー出ようとか仮面ライダーダブルとかだったので、思い出がね、まあ、強い俳優さんというか、で女優さんに関してはまあなんていうんだろう、有村架純さんと二階堂ふみさんが本当に好きな女優さんの一人なので、まあ、その方たちが共演するってなると思うので、いち早く見てたから、本当は公開日に見に行こうかなと思ってたんですけど、まあ、そんな余裕もなくね、今日ね10月20日まで来てしまいました。ちょうど映画の日ということで、映画の日はね1ヶ月に1回あるのかな。で本日はムービックスさんに来てるので、まあ、映画会社によってもちょっと違うかもしれないんですけど、ムービックスさんだと映画の日が20日で月に1回、1100円で皆さん見れるので、ぜひね映画見に行く際はこういった安い日を狙って見に行くのっていいのではないかなと思います。とりあえず一旦考えます。どうしようか、いやまた後ほどということで。